ちょっと今日は近くまで、用事で来たので、このジャニーズ事務所ですね、その映像を撮っております。ここはもう私がずっと赤坂御所の方に、こっちの方に行ったら赤坂御所なんですが、そっちの方に行って赤坂御所を走るときのこの前をもう毎日のように通っていた山ビルですね、ジャニーズ&アソシエイトだったかな、その、看板が外されております。はい、まだでも電気はついてますね。ということで今のジャニーズビルの様子でした。これも売却されるんですかね。ただいま、本当にただいますね、今のジャニーズ事務所ですね、あの赤坂、あれは乃木坂なのかな、あそこから帰ってきました。それで今回ですね、やっぱりまあ問題になっているこのね NG リストがあったということですね。外資系のアメリカ系のコンサルタント会社が、これ9月7日の記者会見も仕切ってたみたいですけども、まあコンサル会社に頼めば、まあこういう危機管理のためにですね、あの議事運営を円滑にするためにというような理由をつけて、これ NG リスト、で、OK リストと、今回も NG リストじゃなくて、この人、この記者を指してください。指名してくださいというリストもあったっていうのが、あれはもうね、もう言い逃れできないんじゃないかなという感じしますね。確かにコンサルに任せると、委託すると、まあこういうのはあり得るんですけども、今回は特別ですからね、加害者ですね、こう長きにわたって性被害を行ってきた。そういう代表者がいて、それをまあ管理できなかった、見逃してきた、見て見ぬふりをしてきたという会社、加害者側の記者会見ですからね、もうこれでもし NG リスト、この記者は当てないでください、注意してください、要注意ですよ、対応に気をつけてくださいなんていうリストが仮に漏洩して出回ったらどうなるかということぐらいは想像つかなかったんですかね。CCO か、チーフコンプライアンスオフィサー、そして弁護士もいらっしゃいましたよね。あの方たちは知ってたんですかね、この NG リストがあることを。まあ、事前に説明があって、井ノ原さんが、いやいや、それはまずいでしょう。ちゃんと指してくださいね、指名してくださいねって言ったらしいけど、じゃあみんなでそれを共有して、もうその提案が出てきた段階で、こちら側からもう何のそういう忖度もなく、普通に、当ててくださいって、強く言うことなんだったんじゃないかなと思うんですね。いやですからコンサルは良かれと思ってやったんでしょう。それがノーマルなんでしょう。コンサルのやり方なんでしょう。でも何回も言うように、今回の記者会見は特別、普通の記者会見じゃございません。ですからもうとにかく一点の曇りもない記者会見をやらなきゃいけなかった。もう本当全員当てるというような覚悟で臨まなきゃいけない。時間区切るのも2時間じゃない、もう短すぎる、もう5時間6時間で、1日で足りなければ2日3日にわたって本当に全員当てる、めんどくさいですよ。もうとうとうとね、自分の持論を言って公開説教みたいにですね、なんか締め上げみたいにわーっとねちねちねちねって言ってくる記者もいます。実際にもうその記者の方たちも質を上げなきゃいけないんですけど、簡潔に質問もしなきゃいけないんですけども、私も何回も経験がありますけども、今回は加害者側、もう何言われてもしょうがないという覚悟で皆さんに、記者団にですね、向き合っていく。記者の向こうには国民がいる。そしてまた被害者がいるんですよ。被害者と向き合っていると思って記者会見に臨まないと、
これ記者会見の危機管理上はいかがなもんかなとは思いますね。で、今回の記者会見は、これまでのですね、会社のやり方、体制、体質がどうだったかということをきちっと説明して、そしてまた今後どういうような被害者への保障だとか、メンタルケアだとか、そして再発防止はどうするのかというのを事細かく説明しなければいけない記者会見だったんですよ。ですから、保障のスキーム等々をですね、細かく説明するのに2時間なんて絶対足りないです。2、3日、5、6時間ずつ、まあ、1日10時間でもいいんじゃないですかね、と思いますね。今回は忖度とか慣れ合い、そういった海を出すためのクリーンにするための記者会見ですわ。で、その記者会見上でこの NG リストがもしあった時に、それが発覚した時にどういう風な、どういうバッシングなのか、どういうまた新しいスマイルアップですか、そういう企業がですね、イメージダウンになるかって、その想像がつかなかったのか、想像がつかないような幹部の方たちがこれから運営していく会社って本当に大丈夫なのかという不信感等々、不安感等々も醸成されましたね。ジャニーズからは公平公正に、ジャニーズ側から公平公正に当ててくださいね、記者に当ててくださいねって言われました。ジャニーズ側からは圧力一切かかってません。コンサルとしては、NG リストとか OK リストを出すのは通常の業務ですよって言っても、これ誰も信用しないです。信用しないですね。ですから、おそらくもう一回会見をしなきゃいけないでしょう。次はもう全員当てるつもりで、例えば本当にそれ時間がないのであれば抽選で、座る位置を決めて、一番からずっと抽選で決めて、それで一番から全部当てていく。手を挙げる挙手の必要はない。全部挙げて、当てていく。で、時間来るまでと。何十人、100人ぐらいになるかもしれませんけど。まあそういうようなやり方ですよね。で、まあ整理するためには、書面で事前に質問事項を受け付けるというのもありますよね。そういうのもありますし、当日、時間がなくて、お答えできなかった部分、あるいはちょっと詳細すぎて、詳しすぎて、細かすぎて、お答えできなかった部分は、後日改めて書面等々、あるいはメール等々でやり取りをさせていただきますとか。で、あるいは長々とずっと喋る記者いりますは、ちょっと頭こうね、おかしいんじゃないかなと思う。バーッと持論とか、これが歴史とか説明とか自分の思いだとかいうのずっと言う方たちには、すいません、簡潔に質問をお願いしますと。途中で止めてですね、途中で話を止めて、そういう仕切りができる人間じゃないと、まあ、この記者会見の仕切りっていうのはできませんわね。まあ、もう一回、ガチンコでやらなきゃいけないんじゃないかなと思います。時間制限設けない、そういう NG リストを作らない、OK リストも作らない、そして出席者も、ジュリーさん、そして白波瀬さんですかね、そういった方も出席して、一部の被害者の方たちがおっしゃってますけども、ジュリーさんや白波瀬さんも絶対出席するべきだということをおっしゃってますね。まあ私もそれが理想じゃないかなと思います。まあとにかく、被害者の方々にどういう救済策保障をするのか、メンタルケアの部分はどれぐらいやるのかですね。もうこれは息の長い、長いスパンになる、まあ、保障とかケアではないかなと思います。まあ、それはしょうがないですよ。もう、世界に類を見ない、成果外ということで、国内外、世界が見てますからね。これはきちんとやっていただきたいと思っております。また、新会社ですね。ね、新しいタレントの方たち、まあ、今、既存のタレントの方たちも、その新会社と、エージェント契約するのか、所属するのか、あるいは独立されるのか、まあ、そういった方たちのケアもですね、しっかりやっていただきたいと思います。もう何回もですね、このジャニーズの件やってますけども、僕もやっぱり、1980年から、この業界に入って、ちょうど、ビートたけし殺人事件、
明石家さんま殺人事件なんかを書いた時に、ちょうどスマップさんがデビューぐらいの時に、スマップさんがですね、スマップ殺人事件を書いてもらえませんかって本当に言われたんですよ。これはもう雑談の中でですね、まあそういったこともあったり、長いこと芸能界にいたもんですから、まあこの問題はですね、まあ一言ではないんですね。もう芸能界にはいろんなパワハラ、セクハラ等々が横行してたと思います、これまで。まあ、そういったものも一つ一つですね、洗い出して検証するべきや。で、まあ、メディアの方たちもですね、何回も言うように、もうこの数十年間ですね、やっぱ総括していただいて、今後につなげていただきたいと思っております。今日は以上であります。ただいま、はい、ジャニーズビルです。こっちが六本木の方からこう来て、これ乃木坂なんですかね、乃木坂ですわ。でこれをこっちの方にまっすぐ行くと赤坂御所にぶつかって、赤坂御所を僕は周回、日本一きついという 3.3 キロアップダウンのきつい赤坂御所を回ってこう帰るときに、この前をよく通ってたということであります。